デキャン箕面のスノーピークっていうところかな多分。今からお米と野菜洗っていきます。私ら何もしてないけど。何もしてない、ずっと見てた。行きますよ。はいはい、はい、ありがとうございます。できた。この椅子おしゃれ。安定感ある。よし、じゃあいい感じ。おい。でも今開けてもた一人で飲まなさん。いいよ、乾杯。美味しい。寒いのに美味しいん。あー、すごいな。いいよ、放り込んでくれたら。でこれ自体が着火剤になってるから。すげえ一瞬。すごい。これやかんでいいんだ。どういうこと？蒸すやつね、これは。はい、どうぞ。あ、めっちゃ美味しそう。おいしい。うわうわ、すげえ。美味しそう。次はシューマイ。美味しい。今日の1本目、朝日スーパードライ。シークワーサー。お父さんが選んだやつよ。9%全部。2本目。こちらでいただきたいと思います。9%。美味しいんです。料理にありますね。そんなん飲んだらもうご飯なんか食べられへんわ。眠るしかない。これであれやで、スイッチ入んねんでご飯の。おー、すげえ。うわー、美味しそう。うわー、美味しそう。ほんまや、いつの間にか。白いとこはあれやけど、別に焼けてる。なみたい。与える。餌与える。むっかおいしい。美味しい。むっちゃうまい。うん。ありがとうございます。何してんの？ご飯温めて。ありがとう。温めてもらって。ご飯。え？美味しそう。
最高。明太子ご飯が一番ふわっ全部食べれるで。何したら人が高い。かけとこああ、そうね、ありがとう。ニンニクたっぷり餃子。めっちゃニンニク味する。黒胡椒あがすあ、ごいついてる。はい、最高。風車。美味しいね。開けてくれるっていいですか？幸せなことありますか？いい音。いいよ。いただきます。それは後でオープンする。3本目。しかも全部ロング缶やし。なくなったな。ラップ系はおいしい。はい。美味しすぎますこれは。で焼けたんか。お、焦げてきた。目が痛い。美味しい。美味しい。